通に大丈夫みたい。どうも、こんばんはにゃ。毎回配信をしてきとございます。ごめんなさい、今回ね、VTuber さんを書くとかそういう配信じゃなくて、ただね、いや、合ってるんですけど、とある方をね、ひたすら書くような配信になります。すいません。もしね、リクエストとかそういう配信だと思った人はね、ごめんなさい。ということで書いていきます。ずっとメリちゃんを書く配信。知らんけど、途中で変わるかもしれない。最近書いてないからやばいんですよね。いや、書いたわ。マジ記憶なくなるの早すぎでしょ、これ。いや。メリトゥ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 メリロールセイヤー全然関係ないじゃん。カリコもなんだっけ、なんとかフィード入れたいわね。今日私の誕生日です。あ、ジボンパトリックさん、こんばんは。ハッピーバースデー。おめでとうございます。待って、ノートちゃんさん、モイちゃんさん、デッドモークさん、ビジョンボンさん、こんばんは。ケンスキさん、クラゲさん、こんばんは。こんかにゃ。そう、ともにめいちゃんがね、誕生日らしいですからね。今夜、なんですよ。12時になった瞬間に、きっと始まりますよ。ハッピーバースデー。メリティ、ジャンパンパトリックさんまで。ハッピーバースデーだ。今日ハッピーバースデーだ。すごいね。しかも18点。まあ、カニコ14歳だからね。まあ、カニコの方が若い。いいよ。ありがとうございます。と言ってまして。待て。マリちゃん確実ってなんでカニコ入ってんの？ダメじゃん。脳みそパッパラパーなんです。まあいいや、猫がちゃう。これはカニコになりました。いいや。まあね、カニコ可愛いからね。カニコ可愛いからカニコ描かないとね。いいや。あまり自分で一番描かないんだよ。やっぱり誰かに描いてほしいな、チラチラって。そういう心境でございます。いや。20かわいいよ。でいいしよ。カニコだってそもそもかわいいんだから。いや。
ますかね。いや。実際そんな自信があるわけじゃないけど。なんか今度アンケート取ってみたい。カニコで出したことがあることあるよ。やめとこう。なんでもないです。すいません。あ、みーやちゃんこんばんかにゃ。ウィッカン。ウェルカムトゥラリ。にゃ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 。何カニコカニコ書いてある。どうかな。これがわからない。うん。あ、いや、カニコでいるんちゃう。クラゲさんどうしたの？そのクエスチョンマークは一体何なの？どういうことなの？カニコの変なこと言ってないよね。なんか言ったっけ？全然覚えてない。今日はさ、ねえ、ちょっと待って、雑談配信をしながらやば。でもね、適当にお絵かきするべき。ちょっとタイトル変えようか。雑談しながら、お絵かき、お絵かきする雑談配信。よいしょ、これいいや。配信ちょっと遅れてました。世界に取り残されていた。あ、びっくりしちゃった。いやいや。そう、みんなちょっと聞いて、カニコに今日ね、バッタを取りに行きました。でさ、まあ一応平日、まあ祝日なのかな？休みなのかな？で、まあ、原っぱに行ってね、バッタを取ってきたんですけどね、なんかね、その、原っぱの駐車場がね、いつもと違うのよね。なんかね、すっごいゴミの山がね、できててね、なんかね、ゴミとか、まあ、雨のさ、浸水とかの被害あったじゃないですか。で、そのね、浸水被害のね、まあ、それに出たゴミのね、集積場みたいな、仮置き場になってたんですよ。びっくりしちゃった。って、こんな身近にも、こんなにすごい被害が出てたんだなーって、うっぱりました。でね、なんかさ、結構さ、使えそうなものとか結構置いてあるんだよね。ああいうのって浸水してもなんか、修理して使えないのかな？なんかの基盤、乾かすとかして。なのかな？超もったいなかった。なんか聞いてさ、普通に使えそうなやつ持ち帰って修理しちゃおうかなって思っちゃった。さぞ後々してびっくりした。で、近くにね、ハス畑とかあったんだけどね、そのハス畑すらね、聞いてたんですよ。いやーもうね、驚きましたね。まあ、びっくりはこいた。はい。いやー、そんな身近であるって感じ。うん。確かに、カニの周辺っていうか、カニコの、なんだろう、電話の方にも、普通にレベル5の暗記法出てたんですよね。だからね、まさかね、まさかじゃない。で
でもなんか気にせずね、お家にいたんですけど。てかなんだかんだでさ、避難でいても、外危なくて出れないよね。外出たゆえに、巻き込まれるってのもあるし。なんだも難しいよね。あ、かおりちゃん。おいそいペクスやろ、頭おかしいんだよ。もう。いや。ミクさんやるね、夜。夜だったらいいよ。とりあえず今ね、お絵描きをして。ね、お外怖いよね。そう、結構被害がね、出てるんだよね、場所によりね。かにゃい。とりあえず、カニコの知り合いとかのところはね、そこまで大きい被害は出てなかったから、まあ、いいんだけど。あ、ひまちゃんこんばんは。ハロー。いいよ。にゃん。ね。ねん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 。おちんひぼとさんもこんばんは。どうもいらっしゃいませ。カニゴって書いてる配信になっちゃったけど。ちょっと待ってて。メニューをちゃんと書かなきゃ。違うの、ね、別にカニゴ書くことしてちゃないんだよね。気づいたらカニゴになった。ちょっと待って。ずれてるんですけど。ちょこんでカニゴ。端に置いやっておこう。オッケー。さあ、メイン記事を書いていきましょう。せっかくだから保存しとこう。2019記事を読む。はいだけのカニをとっとメリメリを書かないとね。めっとメリメリちゃん。気づいたカニコちゃんなんだ。そう。髪型ね、喋りながら書いたわね。あれこれカニコちゃんね。ちょっと。間違えちゃった。いいよ。カニコとかね、どうでもいいんです。カニコは書かない。なんか自分の声がちょっと聞こえないんだけど大丈夫かこれ。喉むせる。書いていきましょう。うさぎのね。まあ、雑な感じでいいよね。よいしょ。待って。どういう感じだっけ？一時ってなんで？橋本かにこちゃんの家集合ねやだよ。とりあえず参加まがね。いや。ねえ、そういえばさっきさ、ツイッターにいいお尻の日っていう、あれさ、まあ動画短いの出したんですけど、あれ全然別にエッチじゃないよね。隠してるし。そう。むしろさ、他の人たちなかなかセンシティブじゃないですか？カニコに比べて。カニコは清掃オブ清掃だよ。と、まちじゃかさん、どうもかにゃ。こんばんかにゃ。つかささんもこんばんかにゃ。はにゃ。今ね、お絵かきします。マリちゃんさ、今の衣装あれだよね。違う衣装だもんね。フード、孫。フード。いいよ。ど
しようかな。新しい表がよくもわかんない。難しい。ちょっと待ってね。ちょっとマリちゃんのメディア欄を漁ろう。メスガキ感がすごいわね。うん。てかな、そう、カニゴもリングフィットやりたい。うん。いやいや。これ、新書のどっちの全身とかないのかな。いや。でも、新書よりカニゴ9衣装のが好きなのの上に、恥をかきたいな。ああ。どうしよう。ちょっと待ってね。今ね、画像探してますわね。はいよ。マリアス、クミズセーラーでいいんじゃないかって。よいしょ。ダンベル持ち上げ、勝ち勢のカニっ子にぴったり。どういうこと？あ、漢字が読めない。よいしょ。さゆりさん。さゆりしゅさん、こんばんは。よいしょ。今日は大筋トレでした。確かに楽しみだからね。筋トレできるっていいよね。特にね、ガキとかにマジクソのに、動かないからね。うん。ぜひやってみたいよね。でも、ニンテンドーさんもうちょっと安くていいんじゃないですか。7000円近いよ。バカたり。いや、すいません、嘘です。いや、でも、なかなかね。よろしいさ。どうしよう、マリちゃんの。うん。いいよ。てか、なんかない？ついについてなんかな。7000円で大ヒットできると考えれば、まあ、だけどさ。だってみんなスクワットとりあえずやってよさ、痩せますよ。スクワット。まあ、やってないんだけど。前はね、毎日100回スクワットやってたんですけどね。V に、カッチャルの世界に来てからね、全然やらなくなっちゃった。なかなか難しい。ハモンさん、こんばんかに。どうしたの？外走っても有酸素運動別にそんな、いいと思うんですよ。やっぱ筋肉をつけることにより代謝が上がるからね。そういうのでいいと思う。ちなみに初めての人がスクワットやりすぎると太ももパンパンになってね、動けなくなるので注意してください。筋肉痛の激痛でね、翌日死にます。はい。カニコ最初調子に乗って当てたらね、歩けなくなりました。ね。筋肉注射みたいなのしないと歩けないレベルの痛みみたいな。まあ、ちょっと待って。どうしよう。
メリメリーちゃんの衣装が、詳細がわからんち。まあいいや、前の衣装でいいかな。いいよ。マリアちゃんもいろいろ衣装あるよね。うん。いいよ。やっぱスクミスがいいよね。いいよ。ボロボロちゃん体は大体水に、東京電力はまあ、うんち。はい。東電だなんかさ、やらかいすぎじゃないのか。こういう物申す系みたいなのやめとこうか。何もそういうあれじゃないし。カニコの頭じゃめてこ見てて見えない。ちょっと沈みます。これにいいから。ほい。全然進んでないじゃん。いいよ。いいよ。なんかね、パーツを中央に固めるっていう。なんでふわって感じ。いいよ。危ない危ない。また自分の髪型にするとこだった。2D のウサギっぽい衣装も好きだった。どれだっけわかんない。衣装あれすぎて。そういう中ではね、タバカニコさんの衣装、すごく描きやすくておすすめですよ。ぜひ皆さんもね、タバカニコ描いてみましょう。はい。何もないです。すいません。おほほ。ぬほー。いや。カニ食べこう。いや。下手は落ちてくなんけど。一応全部いいよね、本当にね。パッツリがない。さすがと言いますか。それを 3D にするさ、反射的先生もすごいよね。半袖先生あれパチンコで何者なんですかと。3D できます。なんか、なんだっけ。アビ声の、ああいうやつも作れます。絵も描けます。っていや。お兄様ドイッチって感じだけど。いや。影を描くとなんか全部変。半袖シーンは赤目よ。赤目よ。すっごいよね。ピンクですごい。かわいいからね、ほんとね。半袖先生のね、CD もある。もうね、そんな技術があったらね、3D とかなんかね、もりもり作ってんですけど、3D は途中でぶん投げましたからね。これいいかもしれない。いいよ。もほほって感じ。いや。雑談しながらお絵描きする配信できるけどさ、他にも雑談できないじゃん。
うん。あ、でも今、ちょっと雑談してたのか。わかんないけど。いませんね。大したものは、描きはきりもなく、夏の時間を。でも一日に一回ぐらい配信したいですよね、やっぱりね。よいしょ。年見る2時間。まあ、もうやだな。うまくいくかな。よいしょ。いいか。カニっこちゃんね、朝とか夕日がある時間。そっかな。ありがとうございます。偉いかな。でもやっぱさ、やりたいよね。じゃないとカニコ忘れられちゃうもん。ただですらこんな無名の VTuber ですから、私。しなきゃ。ねえ、わかんない。自分の囲いを元にしようか。これいいよ。いいよ。おぽぽーって。ねえ、なんでこうなの？こっちがいいな。よいしょ。うん。ちょっと待って。うん。ねえ、なんかうまくいかないんです。こうでしょ。だから、外側に息が出てる。うん。そもそもここ素で出ていけんだ。すっごいよ、すっごい。にゃんかなんか違うんですけど。やだ、自分の才能のなさに。違う。才能じゃない。自分の努力のレベルの低さに。泣けてくるわ。泣けるで。あと、この顔可愛くない？この顔じゃダメだ。ちょっと、これもっとダメでしょ。赤色デカさんこんばんは。よいしょ。いないとこ見られてしまった。
れもうボツだよ、カニ。この絵もうボツだよ。言ってたよ。もうやだー。よいしょ。いや、これボツでいいよ。よいしょ。何思えたの？よいしょ。カニもなんか、素敵な出会いがあったらな。みかん燃えてくれるような人がいいな。ねえ、みかん燃えてって。いいよ、みかん燃えてあげようじゃないか。まあ素敵。もうなし。今なしです。さすがにどんなって感じ。感ぎまりいや、これはあんま感ぎまってない。もうダメよ、カニくん。もう無理、何も書けない。夢みたいに。いないですよ。ねえ、なんだか。やだ、もうわかんない。ちょっと待って、これ消す。消すぞ、私は。よいしょ。僕は消すんだ。ギャグ調の表情だったら、多少絵が下手でもバレないっていう。そんなことないか。人の顔ではそうだ。違う。顔今探してたの。これよくない？ちょっと可愛い顔です。あ、にゃっ。可愛いから。よし、許された。まあ、あとはね、適当に言っちゃえばいい。待って。後ろつけてなかった。帽子かぶってみようか。すごいよ。いいみんな。みんななんかさ、個性あるけど。特にここら辺の人たちって本当に、みんな、なんか持ってるよね。いいよね。いいなぁ。いいな。うちには何もないんだ。くしょー。低い気が。くい。いいよ。実際こういうリアクションしてるから分かりみが深い。だね。そう、はってなってた。やっぱね、芸人のところいいですよね。最後芸人キャラがやっぱ好き。無駄にプライドバカでもね、しょうがないんですよ。ね、こういう方々がいるから、VTuber だな。
でもね、黒ちょっとあれした方がいいね。いや。前にちょっと見ないね。オッケー。まだ適当に見ちゃおうか。はいや。いや、待って、ちょっと真面目になりすぎじゃないよ。ちょっと、思った。ざっくりいいね。ざっくりでいいな。よいしょ。はい。こっち。うん、ここいいよね。よいしょ。どうしよう、絵描いてて名前喋れない。すごいね、なんか。皆さん、たくさんファンがいらっしゃる。うん、素晴らしい。今日の夜ご飯なーに？今日何食べたんだっけ？あれ？何食べたっけ？覚えてないかも。本当に何食べた？あれ？野菜ジュースとピザポテトはいただきましたけど。他に何食べたの？おばあちゃん。ご飯はまだ食べてないでしょって。ああ、そうかい。すまんね。じゃあいただこうかな。お兄さんって、10日ぶりのご飯ですよ。いや、昨日食うたやろうね。何言ってた？わけわからん。もう、拷問かなって。ダメだから、記憶が、本当に。もうダメなの。何がおばあちゃんなのかな。ふざけんじゃない。誰がおばあちゃんだ。お兄ちゃんでしょ。何食べたんだ？いや、なんか食べたんですよね。間違いなく。鶏肉？違う。何食べた？よいしょ。きずよひこさん、こんばんは。パスタ食べてない。パスタ作ろうと思ったわね。かね。残り物あったからそっちでいいかなと思って。美味しいパスタ作ったカニコ。家庭的な、なんなにゃ。待って。無理は誘い読めない。以前。わかんない、読めないよ。難しい感じが。カニコの配信で使ってはいけません。マジわかんない。何食べたの？そうだ、出来損ないのじゃーみたいな。食べたんだ。それと鶏肉だ。
そうだ、そうだ。思い出した。アニャくんこかにゃ。バッタは食べてないよ。バッタまだまだ。明日。ね。鷹の中ものに出してもらわないとね、ちょっと食べられないからね。食べられないことないんだけど。うんちをね、出してもらえないと。バッタのうんち食べたくないし。ね。これ一人目とカウントしていいのかしら。はい、次。よいしょ。とりあえず今こんな感じ。一人目っていうか、まだ1話って感じ。どうしようかな。ちょっと待って、モンスター飲みます。うまっか。そういえばいいお尻の日だよね。で、ミリちゃんいっぱい吐くの方があらない。そうね。確かに。でもね、以前ね、アンズちゃんはね、エッチなイラストをね、欲しがっていたんですよ。多分誰かが描くと思うんですけど。最後も描きたいなと思って。よいしょ。よいしょ。歯緑になっちゃった。ドスランさんがうまかにゃ。はにょ。ごめんね、最初ね、30分早めに9時からあると思ったらね、時間足んなくてね、準備のね。結局なんか別の時間から始めました。30分後にね。わかんない。このまりちゃん全然魔法っぽくないじゃな。よいしょ。前のシンプルなデザインもいいよね。こういう書き方好きな人いるよね。緑のやつは元気でさね、さっきまでまだね、ぴょんこぴょんこしていた。今落ち着いたから。緑のやつよね、茶色のやつの方が多いです。よいしょ。よいしょ。そういえばパチンっていうあーちゃんが、ね、エピックスを最近よくやるようになったんですか。で、昨日ね、
ゆうちゃんの配信を見ながらね、よし、このタイミングがあって押したらね、同じマッチに入ったのにね、よし、よーし、と思って。もう狙うぞ、倒すぞ、わはは、なんて思ってたんだけどね、どこにいるかわからなかったからね。気づいたらね、なんかどうやら私の味方の人がね、倒していたらしくて。シュンってなんだ。取んないでよ。取んないでよって、カニコの獲物だったのに。ね、もしかして。いや。なんかカニコの下手じゃないやばいんだけど。これじゃスナイパーのそれじゃ、違うよ、そういうあれじゃないよ。そういうあれじゃないよ。違うよ。は、武田さん、こんばんかにゃ。よいしょ。なんか違うね。これ誰？これ誰ってなっちゃった。なんかわかんない。そもそもこんなにさ、顔シュッてしてないよね。もちろんって感じよ。いいよ。いいよ。目がいいのかんない。写真で見よっかな。少女漫画家がある。マジで。あにゃちょっと困っちゃった。待ってね。ちゃんとした立ち絵が、どこにもない。モンスターなのなら音およ。かなっちゃ見に行きたくなっちゃった。うちよ。今。ダメだ。絵がどこにもない。口調。笑いのツイートで探した方がいいのかな。マガヤンチ。はいよ。ちょっと行こう。いいよ。なんだかわからなくなっちゃった。おかしいよ、やだ。目を閉じれば、にゃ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 。
慣れないからってそういうとこなの。ああ。何これいいの？そうだよ。え？カニコ絵描けないとね。にゃーってなっちゃう。なんてわがままな。カニコだいぶわがままですからね。皆さん注意してください。以上。あー、違うのに。なんか違う、誰なのこれ。もうやだ。もう消そう。これ消そう。やだ。違う、中先のペコや誰かにか違うし、まいじゃないし。違うです。うい、書けない。書けない。ねえ。もう。今日。いいよ。どうしようか。ダメだ。カニも結局こういう絵になっちゃうな。いいもん。なんてこういう絵が描きやすい。かまえ、かまゆう。めーってか、めーってか。へへー。これペンサカバみたいな。お耳かっこペンサカバみたいな。もうダメ大変よ、これ。なんでやねん。全然うまくいかない。そもそもこういう耳があってな。あれなんかこの顔どっかで見たことある。こうだっけあ、ない。もういいや。耳バッテリーにすればいいんじゃない？ダメだ。ひらめかなくていいことをひらめいてしまったかもしれない。いいよ。もえー。
これでいいや。そもそもこれ眉毛違うよ。思った。あんまり丸眉を描かないから。初期の耳 NG です。やだ、入れないで。話。でもないです。すいません。今話して。はい。なーに。もう、間に合い。いいよ。やだーってかつ目にした。マリサの衣装も結構エッチよね。なんだかんだ言って、もうそう落とすのよね。そういうことよ。みんな怖いな。こんなに重いのあるわけないんだ。まな板だ。これが最低限の礼儀。オッケー。わかんない。韓国語さんこんかにゃ。ピコ太郎さんこんかにゃ。めっちゃかわいい。ほんとかな。ありがとうございます。嬉しいござるね。もっとカニコを甘やかして、やで。ダメだ、でも自分で可愛くないって文章が可愛くな見えないね。難しいね。そもそも違うんですよ。でもボフボフなんだよ。いいよ。にゃんにゃん。にゃんにゃん。よいしょ。これどうなってんだ？難しいこと。にゃん。難しい。よいしょ。
こうなって。うん。ここに耳が。開かない。まあ、いいや、ここまでで。よいしょ。あと周りかな。ティンガー先を書かなきゃ。あ、ティンガーって言ったの怒られちゃう。いいよ。でも本人が言ってたな。本人じゃないな。誰か言ってたよね。本人も言ってた。わかんない。カニコ14歳だからわかんない。はい。グジャオネコさんこんばんは。まあ、精一杯清楚っぽい声出したよ。ちょかいた。ダメリーマリー。ダメリー。ダメリーマリー。ダメリー。メリーメリー。ダメリーメリー。メリーメリー。メリーメリー。メリー。どうしよう、声が頭おかしくなっちゃった。薬物はやめろ。何？今、何こうついてる？しょけ。で、あとは、この部分なの。オッケー。で、そしたら、ティンガー。これ線2本書くの無理だから、ここでちょっと1本しよう。かわいい。本当ありがとうございます。あ、かわいいって何の話だ？かわいいとは一体。にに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 にあと、お友達のひっかりリリアさんがね、ちょっとなんかね、家庭のいろいろな、家庭じゃない、お家の都合でね、ちょっとね、配信がね、その間、できないかもしれませんので、ツイッターを見ていただけばわかるんですけど、はい。なのでね、知らない人がいたっていう。か、ザ・トゥバート。はい。いいのかな、これ。メリメリちゃん。あと胸のとこにリボンついてた。いいよ。はい。こんなガチャガチャがね。久しぶりにカニコちゃん見に来たら、3D になっていてめっちゃ可愛くなってる。なんだっけ。今この環境だとね、首とかちょっと動かなくて、口だけしか動いてないけど、いつもやってる雑談配信の方とかだとね、お手手とかをね、もう首とか目とかいろいろ動くからね、そっちをね、ぜひね、見てくれると、カニコちゃんも可愛くなってますよ。ちなみにカニコ自分で 3D これ作りました。偉いでしょ。褒めていいのよ。褒めて。
以来、ありがとうございます。嬉しい限り。ミリミリ100名そみたいな感じだった。よいしょ。じゃあ、よいしょ。えらい。ありがとうみんな。えらいの塊。えらいの鎌谷。自分で作れとか天才の商業。まあね、違う、別に介護天才ではない。努力の結果です。頑張りました。ありがとうございます。嬉しいな。嬉しいな。まあ、お絵かき、次。どういうか。なんかお尻が描きたいように。なんか違う。ふん、ふん。マジよ。少なくとも時間でさ、誕生日ラストを書くのこれ、いかにも無理ですね。ただもう何も思い浮かばんち。普通に書いちゃおうかな。なんであげてなく。もう絵描きわかんない。ね。ねえ、無理。ねえ、どうしよう。ちょっと待って待って。なんか可愛い描き方がなんかないかな。うん、うん、うん、うん。こういうのいいか。よいしょ。元気な表情とかさせてみたいです。よいしょ。でも難しいです。よいしょ。何か清楚だからね。そういうのダメなのね。ついた。口が巻いちゃうっぽく。
カチンと。あ、無理。違う。こんなん違う。もうわかんないわ、絵描き。なんかないかな。よいしょ。ちょっと筆のサイズを変えようかな。いいよ。もっと足の裏下げてかすれた感じしようかな。あんまかすれた感じにならないわね。いいよ。まだこい。いいよ。いいよ。いいね。人様を描くというのは難しいもんですわ。なんか自分の後は適当に描いていい気がするけど。いいよ。あ、コメント見なかった。今の好きだったけどな。嘘、ほんとごめんね、なんかさ、自分でなんか、いいってなっちゃうと、なんか違うって気がしちゃって。すぐできちゃう。さあ、検索にね、書かないかな。あ、出た。あ、間違えて R18 で検索しちゃった。違う。その検索しなきゃ。悪魔の力で。よいしょ。指うまー。指うまー。トゥトゥトゥル。トゥルトゥトゥ。裏切り者なをきて、ちゅめき、べてをし、かが男。女の子やんそうって。頑張りまーす。よいしょ。いい感じよね。まあいいか。よいしょ。安倍氏高尾さん、たらばお久しぶり。ありゃ、どうもこんばんはね。はいはい。お耳をね。耳大きいからちょっと難しい。
足もがちっちゃい。よいしょ。くいから。で、しょっかな。待って、カニコ、水。まあいいや。まあいいか。タスティスさん、タラマ様ってどうぞ。こんばんは。よいしょ。よいしょ。これなんかあんまり脳みそ使わずに書いてるから。いつも脳みそ使ってる。にゅー。かな。よいしょ。どうしよう、今普通に黙っちゃった。ちゃんと喋んって。ないと。こんなんザダイ何配信でやる意味がなくなっちゃう。よいしょ。そう、昨日ね、アイジャン書きながらアンズちゃんの話をするのはあれなんですけど、アンズちゃんのね、雑談配信を見てたんですよね。トークがね、面白いよね。トークが面白い人は伸びる。すごく聞いてたわけな。いいよね。ねえ、なんかカニくれた。カニくんお話上手くないんだよ。全然何も浮かんでこないんだよ。配信者として死んでるんじゃないのって。もう間違いない。よいしょ。玉だけさんこんばんにゃ。昨日の配信すごい楽しかったね。だよね、だよね。かたくなに胸を深めに、胸を控えめに書くの好き。しょうがない。大きくしちゃいけないの。チョコビントーさんこんばんは。カニチは、ロースターロブスター。難しい。英語は難しいです。よいしょ。モンスターを含む、一歩しそうになっちゃった。モンス
なんだかな。これ普通だよね。まあ、いいか。じゃあ、いい加減難しいです。はい。何なんだ。はいよ。これいいのか。よいしょ。はいはい。なんか好きだ。こっちをか。とか、気の人がいい気がする。やらかしたから。口調、輪郭。口調。口調。ごめんね、なんかただただ、各配信なんだって。よいしょ。口調くらい。ハローロブスターでヘロブスターなの前。あ、そういうことなんだ。なるほど。I'm talking in plan. パンツわかんない。あ、かわいい感じ。本当だよ。でも正直からこんじやだもんね。これも。早く違うのかみたいな。むずいな。むずいよ。これ薄いピンクだった。色だな。みんなのおかげで英語が一部理解できるようになったりして、助かります。ありがとうございます。英語が本当できないからね、皆さんのおかげでね、助かりんこで。すいません。
今よりおでこがよかった。よいしょ。オッケー。ちょっと濃いな、これ。ミュック。ちょっとこめいだけどね。あ、ジョークだよ、だって。なるほど、なるほど。うん。よくわかるわね。すごい。うれしいね。いやー、もうわからんです。よいしょ。なんこれ誰ってなっちゃって今普通に。全然似てない。口調。まあいいや。目何色？だーね、これ。よいしょ。ピンク。ピンクでも濃いめなんだよ。間違いだな。それの絵の才能の朝に。悲しみを覚える。これで調整器。辛いですね。辛いです。よいしょ。もう、やだ、もう。あずちゃん書こう。なんでって書いてたけど。かわいいじゃん、かわいいともう、ほんと。まず隠したくなっちゃう、うまくいかないから。よいしょ。あ、あずちゃん、雑配信してる。いや。もういいや。お手洗い行きたい。お手洗い行きたい。でも我慢した方が確か、韻は上がるんだよね。我慢しよう。韻関係なくない？てかすいません。固定ついてなんで立ち絵がみんなないんですか？なんで？もう。口をメディア欄で探してやる。やばいやばい。早く漏れたら突然配信終わりますので、させてください。ぴゃー。でも新しい書書いてなかった。いっそ配信みたいなのが書けるんじゃない？よいしょ。シハンさん、こんかにゃ。Is this correct? Is this correct? What do you mean? Do you mean me? ああ、コレクト。かわいいだよ。空腹。それコレクト。
こんな感じでいろいろ書いてますっていうこと。よいしょ。なんか、音入んないよね。ちゃうかもな。いいや。いい外はいい。はいはい。よいしょ。よいしょ。よいしょ。ちょっと片目をちょっと潰れる感じにしようか。いつもこのクローラーとにゃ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 待ってこれなんじゃない。エッチな絵が描きたいです。描けないです。いや。配信中にエッチな絵描いちゃダメです。描いちゃダメ。自分で何言ってんだろう。怖いよこれ。あとこっち、もうちょっと。あとさ、なんか最近、人様のツイートで気になった。同じ柄、トレースみたいなこと言い出した変な人いませんでした。なんか、変なの見つけちゃった、この間。びっくりした。それ絵柄一緒の人だったら輪郭とか似るでしょうって。何を言ってるんだと、たまげました。よいしょ。誰だっけ。よいしょ。いや、いつの顔だ。違いますし。いつな顔してませんし。よいしょ。よいしょ。
いしょ。どういうだっけな。ちょっとマウスからそれをかな。よいしょ。あんなちゃん言いましたよね、ツイートでね。痛くなければ、いっちゃんを塞いでいいみたいなこと。はいーってなった。はいーって。あら。なんていうか。はいーって感じ。あと耳の位置全然違いますね。クリア。まだ。違うね。そうだね。意味やなとか。くまくま。うん。にしもあのちゃん、壁サークルだ。おっぱげましたわ。しようって感じ。って顔ゆき。そう。ね、そういうあちらになる顔いいんですよね。わかります。上に書きました。よいしょ。くしゃみするとか。でもさ、この文字を書くのは難しいんですけど。ベレーバー、ベレーバー。なんだ。難しみね。よいしょ。よいしょ。オッケー。えーっと、えーっと、オッケー。で、ここが、あんまた。すいません、何でもない。何でもないし。はってやめて。Sorry, who is there? In the picture? I think it's Anzu-chan. Ah, that's right. なぜわかったし。曲げるわね。曲げる。
何でしょう。で、あとは。なんで、ダメやな。いや。待ってくれ、英語で喋りとる。そんなことないよ。英語は難しいよ。カニコ喋れないよ。どうしたのかな。後ろ。バックバック。バックバック。いや。えーっと。もう知らんかな、あれ。いや、難しいですわね。にゃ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 。うっちゃ。ねえ。いや。あれ変なの書けないので。はい、やめましょう。こういうよよくない。よいしょ。はい、今同じで。花とちゃんさん、お疲れ様でした。おやすみなさい。待って。ダメだよ。うん。てか、そもそもなんかうまくいかないからやだ。いや。いや。おいしいよ。変な絵描くこともだけど、ちょっとやめましょうか。これいいじゃん。なんでカノレアコちゃんの。もうちょっと長いよね。思った。うん。リザータ。絵実じゃないもう。いや。いや。だから。いや。
肩ぐらいだよ。いや。肩だから。いいだよね。あ、でもどうしよう。どっちみちしないになっちゃいそう。でもこれどうなってんだろう。なんかよくわかんないから、普通の服にしよう。いつものアンズちゃんの服にします。何これセーラー服の仕組みはわかんない。わかんない。何この中学校ブレイザーだから。いや。いや。そう、アンズちゃんね、登録者も1万です。もうね、9000何 ?9800? はい、900? なんかすごいよね。まあ、そりゃ伸びるわよね。なんかいろいろね。でもね、ちゃんとね、ちゃんとやってる人が伸びる。偉い。これに比べてカニはどうですか？口調。口調。まだ頑張らなきゃ。ああ、肩のラインはね、常にこうなるらしいです。いや。いやな。どこなんだっけ？アンズちゃんの服、ちょっと検索しないとわかんないよ。いや。金曜森アンニョじゃん。そこ古い動画じゃないとうんじゃないからね。なんだ。普通に、バカだよね。いいと。いや。アンズちゃんってブラ何色なのかな？バナナのアンズちゃんそこそこあるもんね。もうね。よいしょ。ピンク。ピンクなんだ。はい。エッチさんじゃん。そういう意味だと、苦手っていうわじゃの。まあ、
ンクがメインランド。まあ、よく言われてますから。皆さん色なんでしょう。そう思います。で、そうなるとバカだから半袖じゃないんだよ。でも袖つけないと。これを娘とみんないろいろしてきた。あれ、手だよ。あ、かずきんさんこんかにゃ。誰書いてくのかな。じゃあ名前書いてくます。犬森。あんずちゃんを書いてます。よいしょ。あ、こんにゃくにはさん、出勤です。こんばんは。はじめまして、タバカニコと申します。趣味はお絵かきです。クラちゃんこんにゃ。そう、あんずちゃん書いてる。まあ、あんまりエッチなのに書かないけど。そこそこ、そうだ。多分怒られないでしょ。あつんちゃんね、清楚だからね、エッチな絵は嫌いらしいんですよね。言ってないけど。言ってないけど。むしろエッチな絵を渇望してる方ですからね。これで、どうでしょう。こうなってたいだから。そう。つまり、こういう状態だね。あ、馬乗り状態という。よいしょ。これちょっと消しましょう。ハツの丸々が薄くツイートほんと好き。たまげたよね。ハツちゃん、何がって。でもいいよね。人が落ちていくのを見るのは、やはり楽しいものですわな。グイー。よいしょ。カニコは落ちないからね。ちょっとさ、ない胸をさ、ない胸っていうのはあれだけど。何したいのね。なんていう。強調するのあれよ。欲しいよね。
スピード女優さん、こんばんかにゃ。こんにゃくにはさん、私も今下手ですが絵を描いています。本当ですか？いいですね、お絵描き。素晴らしい。So good. よいしょ。それ、盛りすぎだわ。何それ。こういうの難しいわね、なんか。ね、ないの？なんでなんか来た。よいしょ。やだ。来ないのやだ。なんこういうの難しいわね。それも美味しいわってよ。にゃーにゃ。にゃんにゃにゃ。これもおかしい。なんでこんな遅いの？ブラシ変わってるんですけど、ちょっと。よいしょ。でもね、ここだからね。ここでしょ。ちょっとね、ずれるけど。難しいです。私はないです。でも前開けちゃうもん。どうせあんずちゃんエッチしない。いや、変なこと言いそうなんで。どこまで許されるのかな、YouTube って。まあ、まだ別に、それっぽいのは書いてないから大丈夫ですよ。ちょっと下何をね、等身があるのね。等身、二等身、三等身。かな？まあ、足広げるからあれだよね。足を広げるって何をさせるのかしら。いらない。いらない。この、最
イドテールにちょっと位置変えた。おへそ出すから。ああ、すいません、消した。でさ。ほらほら。で、前から見るお尻を変えて。でもこれは潰れるか。どうでしょう、つまり。暗算型。ちょっとくるか。時のみたいな、この、キュッてないよね。違うね、なんか違うね。これは肉肉しすぎるね。じゃあもうちょっと細身ですよね。何の話してんの？エッチじゃん何？ことわかんない。すいません。イサの分どうなってんの？うん。いや、わかんない。わかんないよ。うん、痛い的なはず。うん、ほら。うん。どういうあれなんだろう。人体わかんないまま、絵を描き続けるとこうなります。はい。本当に悩んじゃいます。謎のダメージをね、書いてみます。じゃあわかるかな？わかるこねえかよ。いや、書いて、こんな感じ。こうだから。うん。そうだよね。何か何かね。そうでしょ。そうなんよね。ガーってつかめない。何が起きてる？謎のダメージがわからない。
迫り来るおじさんのまねで。いらない。いらない。なんか両方書くのめんどくさいから。これでいいや。エリンや作用判定。まんべに。勝って捕まえちゃってください。カニコは責任を取りません。いいやない。いや。いざ履かせとけばセーフでしょ。ほぼほぼマイクロだけど、まあまあまあ、いいでしょ。これだったらこれの、この、紐の部分を手でここら辺にちょっと持たせた方が良かったですね。ああ。いいよ。あのちゃんはガラスやと。ダメの停止やない。いいよ。じゃあサイドテールとかもね、書き始めましょうか。こんな感じかな。なんだか難しいです。で、よいしょ。どうしよう、カニコいちゃんは投稿したくないからな。仮に代理で誰かに投稿してもらえばいいのか。まあ、いちじゃないから大丈夫でしょ。全然いちじゃない。よいしょ。もしかしたらね、とても市民的なシーンかもしれないからね。ということは、大昔、こうなります。じゃあ何を書いてるんでしょう。すいません。お前よ。片身も、これいいか。はいよ。見えてないかはずいよ。カニオさんは書いててください。カニオさんやだ。そうかな。ちょっとリンク感出したいよね。なんかこういうのあんま上手くないから。苦手だ。
かな。よいしょ。表情がやだ。うん。顔拡大。違うな。いいよ。うん。あれ、アンスちゃん、こっちの体どうなったの？普通に降りてんだ。違ってた。うん、違うね。なんか違うね。うん。よいしょ。いや、お目目のレイヤー分ければよかったと思ったら分かっていてた。もうちょっと下げよう。なんか、おっとしょ。2番前。うん、わかんないや。いや、いや。It's getting more and more なんとか、わかんない。下半分の犯罪係数すごい。わかんないわかんない。わかんないです。何かよくわかんない。何か悪くないよ。あれこれ、新しいのと、髪型だいぶ変わってるわね。これ、どっち行ったらいいのかじゃ。でも長く拾うのがいいのかな。にゃーん、むずいね。ぬん、ぬん。
これ逆ですね。そうだから。そうなんです。これ。なんでいいや。そうだよね。そうだよね。まあいいや。いいや。Google 翻訳の結果、どんどんスキピになっていくそうなんだ、あれは1って意味なんだ。ほんと。胸もつきたいもっちゃいい。いらないと思う。よし、か。今ちょっと危ないものを突き出そうとしちゃった。危ねえ危ない。そういえばちょっと前な。かたくなに俺はゲイじゃないと。メイクは好き、VTuber は好きだけど。俺はゲイじゃないと言って、外国人にゲイは言いましたね。そういえば。誰だっけ覚えてないよ。なんか変なことなってる。もうこれわかんない。まあいいや。いいや。いいよ。もひもひもひ。あ、まもーちゃん。ハロハロ。結構両サイドの髪の毛長いのね。そうなんだよね。だからね、ちょっと難しい。どんな程度にすればいいのかしら。もーちゃん。結構長め。なんか、こっちまでなんか、ピューンってやってもいいぐらい。かつロングヘアだ。ね。ゲームかな。いや、ハンズちゃ
の毛結構長いもんね。顔こんなに傾斜入れなければよかった。傾斜入れすぎたわ。まあいいや。ちょっと待って、よいしょ。いいや。いいね。よくわかる。VTuber 見に来るがいい。黒人に期待で強いイメージある。わかるー。わかりんこだね、それは。なんかエモナさんとかも、そう。勝手なイメージですけど。どうしようかな。謎のデートダメージはやめとこうか、やめようか。なんか、元気なんか、今だけむらしめし。なんか、YouTube さんただのキムコですからね。見してくださいよ。おいしい。キノコは僕。よいしょ。マリオはキノコです。勘違いしないでください。キノコの、なんでもないからね。なんでもないからね。よいしょ。キノコ。食べ物で遊べないでください。すいません。すいました。どうしようか。楽でパパと言うのよ。髪にがっつりまさ。なんかさ、VTuber の、風景さ、なんかコミケとかに行ってさ、あなたが誰々さんなんですね。はじめまして。どうもはじめまして。日頃からエッチな格好しやがって、お前、男を誘ってるんだ、オラ、みたいな。男なんかの、ドミニックなのに、やめてこういう話でもないでしょ。なんでもないです。すいません。なしなし。まだ向いてないよ。ねえ、これちょっと変じゃない？よいしょ。
打てばいい。今日お酒入れてるの、そんなことないよ。カニも14歳だからお酒飲みません。はい。なんだな。お酒なんて入れるわけないじゃないですか。まあ、じゃあ、カニコ。元にあるのはノンアルコールです。あー、なんかここにハートマーク書いてあるじゃん。なんで知らない。よいしょ。そもそもね、ストッキングじゃなくてね、これもデザイン違った。まあいいや。あの、薄いピンクとか。袖を食い紫。お、バナナになっちゃった。よいしょ。こうかな。うん、オッケーオッケー。むしろカニコ今日おかしいかもしれん。ねえ、ねえ。うん。ちょっと濃いめのピンク。内側の濃い方が。そうか、でもあんずちゃん、ピンクなんだ、ピルスイ。自分でアーカイブ見直して、おーってなってほしい。いや、どうしよう、そういうちょっと不安になってきた。胸のポンポンついてない。後でつけなきゃ。で、あと、青かな。何の模様だ。うん。ちょっとよく見ないと。そうだよ。目だね。うん。よいしょ。もうね、麻酔塗っとかないと。いや。うん。まあいいんじゃなんかろうか。わからん。ピンクだったよね。残業はね。
中年のピンクのワイン。なんかこれ下の面積めっちゃないんですけど、大丈夫かな。あともね、これ白、あれもいいのかな。うん。いや。それと、なんか、でもメメットあるかな。よいしょ。白でしょ。でね、濃いめかな。いや。うん。なんかこっちの向きつってる。上気ね。かな。そうそう。あ、オッケー。こんばんは、ラドウィップさん、こんばんは。It looks great. Thank you, thank you. イエーイ。いいよ。いい。にゃー。にゃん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 。だから。なんで。どうしよっかな。よいしょ。ああ。いつな、あんずちゃん何してるんだろうね。よくわかんないですね。あ、マイちゃんの、ともにめハッピーバースデーだ。あ、そうだ。
カピバスもういい時間だ。もう11分になっちゃってる。つまりめいちゃん。誕生日ですね。誕生日なのに介護何が入ってんですよね。まあいいじゃないですか。ワニワニ。よいしょ。後でこの絵あげないと。この絵エッチな絵じゃなくて。いくんだけど。まあいいや。なんかモネみちゃん明らかにちょっと下すぎたよね。荒くしたかもしれない。まあいい。みたいな。いいぞ。いや。はい。ちっちゃいこっちは。いけそう。オッケー。ちょっとだけ。へい。でももう12時か。早いなぁ。何とか足が悪すぎ。全然一緒じゃないよ。みやみちゃんこんばんは。そうなんだよね、まりちゃん。誕生日前までほんと書いてたんだけど。それがね、なんかね、どっちもいいんだ。いいよ。いや、いいよ。ねえ。なんか書いてるのがわかんなくなってた。なんか目のところ嫌だ。ね、なんか、シュンってな。もっとかわいくかったかな。いいよ。そう。違うじゃん。違うじゃん。これ。でしょ。ずれてんだよ。
嫌なぁ。聞かないから、本屋を履いて。終了。もういいですよ。思ってた演奏はアウト。なんて何も書いてないよ。はい。はい、ということでね。こんな感じかな。なんか生まれてしまいましたね。まあまあまあ。まあまあ。今日はちょっと難しいからですね。いや。これあれですよね。私、隠さなきゃしなきゃ。あ、人乗ってなかった。いいや。はい、どこしようと。なんという。はい、大きい。何が大きいなんでしょう。びっくりするわ。太いよね。たく、またもにす。はい、まあ、ということでね、今の配信は、までにしたいと思います。安心しちゃった。今日はね、こんな感じで適当に書きましたと。めちゃくちゃな配信でしたね。よいしょ。そこでいいんじゃないかな。はい。はい、これでいいや。ああ、もうめちゃくちゃだよ。とも何が起きてるのかしら。まあいいや。いいな。はい。ということで、こんな感じに。ナイス。わかんない。英語難しい。はい。ということで、めちゃくちゃ、ひどい追いかけ配信でした。なんだこりゃ。はい。どうも皆さん見てくださってありがとうございました。まあ、何回も見ません、絶対やだ。カニは8を書くだけじゃない。やだもん。ということで皆さんどうもまたお会いしましょう。次回もまたね、しょうもないお絵描きをしようと思います。それではみんなおやすみなさい。ともにまりちゃんのね、誕生日を祝いましょう。ということでバイバイ、お疲れー。手振っても反応しないんだった。またね、バイバイ。Goodbye, see you again. バイバイ。カニ消されないよね。大丈夫だよね。YouTube さん。YouTube さん見えるとこ見えてないから大丈夫ですよね。セーフですよね。OK ですね。OK です。わかりました。ありがとうございます。お疲れにゃ